もし多分スプロケに会ってなかったら多分僕普通に結婚して幸せな生活を送ってたと思うんですけど、完全にちょっと人生狂わされたというか、まあ、他の3人は結婚して子供もできるんで、多分僕だけだ、狂ったのは僕だけだと思うんですけど、ちょっとそなんかその、まあ、今日みたいなメンツだとちょうど僕高校の頃に見に行った人たちばっかりで、現役でやってるバンドもありますし、バンド新しくなってやってる人たちもいるんですけど、なんかまあちょっとグッとくるって僕が言うとちょっと嘘っぽいですけど、本当に誘ってもらった時ちょっとグッときてですね、ゼロファストとかスーンに企画を呼ばれた時もそうだったんですけど、まあ、まさか一緒にやるとは当初は思ってなかったんで、本当にありがとうございます秀樹さん。なんかいつも僕に辛く当たりますけど、本当は僕のこと好きなんだと俺は信じてます。でまあ今日はちょっとそういう俺のグッときた感情も込みでですね、一曲スプロクの曲をちょっとカバーというかコピーというか用意してきたんで、まあ僕らそんなに上手なバンドじゃないんでですね、演奏は上手にできるか分かんないですけど、一曲残り3曲で1曲目やります。じゃあヒューマンです。